最近絵を描くのが辛いんですがどうしたらいいですかみたいな内容のね、チャットがあって、そこをちょっと深掘りして解説したいと思います。辛いというかですね、楽しくないっていう人はですね、大体この他人と比較して自分のことを見たとき、評価したときに大体辛くなります。めちゃめちゃ典型的なですね質問なんですね。他人と比較して辛いですっていう風にですね、最近絵を描くのが何か楽しくないですというですね、ぼんやりとした質問なんですね。それはなぜなんでしょうかと。だからね、多分ですけど、いいねが多ければいいほど優れていて、リツイートとか数がね、あとフォロワーが多ければ多いほど優れている絵描きであるという風にですね、皆さんですね、やっぱスコアの刷り込みっていうのがめちゃめちゃでかいんですよ。ね。スコアっていうのは点数、得点ですね。点数は高ければ高い方がいい。偏差値は高ければ高い方がいい。収入は多ければ多いほどいい。数値化されたものに対する信奉みたいなものがですね、多分子供の頃から異様に刷り込まれていて、どんな人間もですね、最初はゼロなんですよね。いや、僕だってね、アニメ主力だったですよ。フォロワー数がゼロの時あったんですよ。誰でもゼロなんですよ、最初は。そんなのみんな同じなんですよ。ね、いきなりですね、その比較するとか、それは辛いに決まってますよ。当たり前ですよ。やはり自分には才能がないからでしょうかとか、自分が怠惰だからでしょうかとか、自分がダメだから辛いんでしょうかとね、いうふうに考えちゃうんだけれど、いや、そうじゃないんだよね。そもそもにして、思い込みの話なんですよね。スコアが高い方がいいでしょうよとね、っていうふうな思い込みですがね、それがそのままイコール本人の幸せとか本人の楽しさに直結してるかって話なんですね、実は。ね、そうとは限らないんですよ。リアルな話がですよ、ツイッターで例えば、いいねがめちゃくちゃついたからってその後、それで商売できるとは限らないんですよ。ね。それは、いいねはついたけど、お金を払う価値があるかないかはまた別問題なんですね。で、さらにですよ、最終的にですよ、お金がめちゃめちゃ稼げたからといってすごい幸せかっていうとですね、また別問題なんですよ。おそらくですけれど、皆さん何らかの、画力にしてもそのフォロワーにしても、自分がここにいていいんだという承認欲求を満足させたり、あるいは金銭を得て自分の行動の自由を得たり、それも含めて幸せとねいうものを獲得していくために、何らかですね、そういうことをね、多分行動していくとは思うんですが、まだ自分が絵においては他人の土俵、他人と戦う、評価を競うような土俵にそもそもいるのかいないのかっていうね、いう話なんですよ。全然描けない状態、アニメーションが全然わからないのに、なんかアニメーターいいなと思ってアニメーターになりました。いや、それは辛いでしょうね。描けないし、迷惑かけてるのはなんか感じ取れるし、そういうことです。これめちゃめちゃ分かりやすいと思います。それを皆さんはなぜか素人なのに、趣味でやってるはずなのに、ツイッターで同じようなことをやってしまってるんですね、簡単に言うとね。いや、辛いでしょうよ。別の他の第三者と何かやり取りしてるわけではないんだけれど、数字の暴力というんでしょうかね。全然ね、フォロワーが増えない、いいねが数がね伸びない、ね、自分が頑張って書いたのにそれは評価されず、ちょっと適当に書いたやつだったり、むしろリツイートの方が伸びちゃったりして、じゃあ自分って何なのみたいな、自分いなくていいのみたいなね、今の自分っていうのは何なんだっていうちゃんと位置づけを明確にできたら多分そんなに辛くないんですよ。例えば自分は絵の初心者であって、他人なんかは別に評価はされないし、無理だろうなというふうに最初からある程度ですね、ある種の諦めっていうのかな、開き直りがですねあったら、多分そんなに気にならないと思うんですよね。多分何か期待していると、ゆくゆくはプロになれたらいいな、あるいは絵で生計立てられたらいいなというですね、もちろんそれはですね健全な野心なんで全然いいんですけれど、そこがですね今の自分のレベルに見合ってなくて、その思いばかりがですね先行した場合ですね、やっぱ辛くなると思います。現実の自分はこれなんだね。だけど全然ですねそこになんかちゃんと迎えてる気がしない、焦る一方である。
で気づいたらどんどんなんか絵を描くやる気がなくなっていくと。なぜかやっぱハードルを上げすぎたからっていうことなんですよね。